はい。では、ウェールズ語の基本の第2課をご覧ください。34ページです。はい。では、この会話文を読んでいきましょう。後に続けて大きな声で発音してください。いきます。よしみさんとフリアンさんの会話です。いきましょう。フリアン、プランダー、シュリヒ、ダイヤウンディオルフ、よしみ。アヒ、エサダディオルフ、よしみ。Rydych chi'n siarad Cymraeg yn dda? Diolch yn fawr. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Da iawn, よしみ。はい。ちょっとあんまりスペースがなかったと思いますので、もう一回、少し、同じ感じで、私の後に続けるスペースを入れてもう一回読みます。いきましょう。Rhiam, pnawn da, shwt i chi? Da iawn, diolch, よしみ。A chi? Eitha da, diolch. よしみ, rydych chi'n siarad Cymraeg yn dda? Diolch yn fawr. Rydw i'n hoffi siarad Cymraeg. Da iawn, よしみ。はい。では、35ページにある、5位。これをちょっと一つずつ発音していきましょう。後に続けて発音してください。コーヒーですね。コーヒーから。コッフィー。コッフィー。ウェールズ語。カムライグ。カムライグ。英語。サイスネグ。サイスネグ。はい、次動詞いきます。好きである。英語の like ですね。ホッフィー。ホッフィー。このホッフィーはその直後に動詞をつけると、これこれするのが好きっていう意味になります。英語の場合の to とか ing 形にする必要はないんですね。はい、それをちょっと覚えておいてください。はい、次、散歩する。mynd am dro。mynd am dro。走る。rhedeg。rhedeg。話す。siarad。siarad。疲れて、次、形容詞です。疲れた。blinedig。blinedig。良い。da。da。大丈夫とか、まあまあ良いとかっていう意味ですね。iawn。iawn。忙しい。prazer。prazer。はい、次、副詞です。形容詞の前に置かれて、まあまあこうである。じゃなくて、かなり高い度合いで、かなり良いである。ちょっとこれ、まあまあって書いてあるんですけど、ちょっとこれ、語気ですね。かなり高いレベルでっていう意味です。いきますよ。はい。eithaf。eithaf。はい。これと意味が似てますけど、とても高校であるっていうね、また別の副詞です。iawn。iawn。このイヤオンと同じ単語ですが、違う形で使われることがあります。それから、よくとか上手にっていう言葉です。an dda。an dda。それから、大いに。an fawr。an fawr。はい、その他の表現。はい、ありがとう。diolch。diolch。まあまあです。ちょっとこのイヤオンと似てます。go lew。go lew。あるいは、gweddol。gweddol。はい。さよならで親しい間柄での言い方です。hwyl。hwyl。もうちょっと丁寧な言い方だと、dabochi。dabochi。それから、どのようにとかどうってことを表す言葉です。sit。sit。疲れた。wedi blino。wedi blino。はい。では、ちょっとやっていきましょうね。まず最初、
あなたはこれしますという言い方です。会話の中で、ラディヒンシャラットクライガンダっていう、言い方がありました。これは、あなたはウェーズ語上手に話すねっていう意味なんですけども、これあなたはこれしますっていう、これ肯定文なんですね。前の課で、あなたはこれしますかってやりましたよね。アディヒン。で、その前に R がついた形がこれです。ラディヒン。この部分がパターンですね。で、その後に、例えば、Bitte Reis Bob Dies。で、こんな表現がつくと、あなたは毎日ご飯食べますっていう意味になります。R がつくと肯定文になって、R がないと疑問文になるんですね。その R があるバージョンを今やってます。はい。ちょっとこれね、発音してみてください。Radichim bitte bara Bob Dies。Radichim bitte bara Bob Dies。あなたは毎日パンを食べます。ちょっとこれってなんかあなたは毎日パンを食べますとか言われてなんか変な感じがしますよね。で、普通使うときはなんかこんな感じ。あなたは毎晩ビール飲むんですね。ってか、ちょっと驚きを持ったね、感じで言うときに、話し相手について、ね、言うときに使う表現です。だから、この文章なんかもちょっとびっくりした感じで発音してみてください。いきます。Radichin avet kuru bob di? ボブノスか。もう一回。Radichin avet kuru bob nos。Radichin avet kuru bob nos。ちょっとこうやって驚くと、ね、自然な感じがします。はい。じゃあ、次行きましょう。ご機嫌いかがという意味ですね。2の2、36ページです。会話の中で、シュリヒっていう表現出てきました。これはなんか挨拶代わりにね、英語のハワイユと同じ表現です。で、このシュリヒっていうのは、これをなんかちゃんと書き言葉で丁寧に書くと、こういう風なんですね。sit radihi。sit radihi。この sit の部分は、どうっていうことを表す疑問詞です。英語の how です。で、radihi っていうのは、たった今やった、あなたはこれですっていう意味なんですね。だからこれ続けると、sit radihi。で、あなたはどうですか？つまり How are you になって転じて、あなたご意見いかがですかという意味になります。で、これってしょっちゅう使われる言葉なので、方言によってなまってくるんですね。で、このテキストで採用している南部方言だと、シュリヒ、シュリヒっていうなって、北部だとね、ちょっと違って、シタヒ、シタヒとなります。で、この会話文では、こちらの最初の方のシュリヒっていうのが使われています。で、こうに聞かれたら、ちょっと答え方、ね、にこんなのがあります。ちょっとこれ書いた当時と、ちょっとね、こちらね、ちょっとだけちょっと修正がしてありますので、こちらをご覧ください。シュリヒっていうふうに聞かれたら、よくある答えは、最初こっちですね。これが一般的な答え方ですね。ダーヤオン。で、その後に必ずね、聞いてくれてありがとうっていうね、これをつけてください。だから、ダーヤオンディオルって答えるのが結構多いです。でね、エイサーっていうのは、この部分でとってもね、すごく調子がいいって意味なんですね。ちょっとさっき5位のところでまあまあって出たんですけども、これすごく調子がいいんですよ。だから、まあ、上々ですっていうかね、とっても調子がいいときは、エイサダディオルっていうふうに答えます。ね、で、まあまあだったら、ね、ヤオンディオルね、あんま良くないけど、とりあえずいいよっていう、いいよって感じだったら、ね、ヤオンディオルっていうふうに答えます。うん。あんまり良くないけど、結構ヤオンと結構似てますね。とりあえずいいよっていうとき、まあ、こういう答え方もあります。ゴレウディオルあるいは、ゴエゾールディオルはい。でね、疲れてたら、ね、疲れてます。まあ、ありがとうっていう感じだったら、ウェディプリノディオルウェディプリノディオルあるいはね、ちょっと日本の人は結構忙しい方が多いので、忙しいです。まあ、ありがとうっていう時は、プラシールディオルこんな風に、答えます。はい。で、こうやって聞こえたらね、あなたはどうですか？あなたの方はどうですかって感じで、アヒっていう風に言うと、ね、相手の人も同じように答えてくれると思います。で、こうやって会話をやって、で、最後ね、さよならするときには、親しい間柄だったら、これがいいですね。ホイル。ホイル。これよく使います。
このホイルっていうのは、もともとは船の帆って意味なんですね。だから船がこうやって港を出るときに、帆っていうのがね、さよならって言ってる感じがするので、それが挨拶の、別れの挨拶の言葉として使われています。で、もうちょっとね、ちょっと格式高い、元気でご機嫌よろしゅう、ね、というようなね、感じの意味なんですけども、ダボヒ、ね、こういうね、さよならの言い方もあります。ちょっとじゃあ、発音練習してみましょう。このやりとりね。はい。じゃあ、この絵を見て、発音してくださいね。その後私発音しますので。いきますよ。はい、じゃあこちら読んでください。シュリヒエイサタジョルフ。ね。絵を、文字と絵が出てきたら発音してくださいね。その後に私が言います。じゃあ次行きましょう。シュリヒダイヤオンディオルフ。シュリヒコレウディオルフ。シュリヒゴエドールディオルフ。ごめんなさいね。次。シュリヒプラシールディオルフ。シュリヒウェディプレイノディオルフ。はい、こんな感じです。皆さん、発音するとき、ちょっとなんかこういうね、気持ちとかを込めて発音するようにしてくださいね。はい。はい。では次、ポイントの2の3ですね。副詞表現です。副詞っていうのは、動作があって、それをどんな風にやるか、上手にとか早くとかね、大いにとかね、そういったことを表す表現が副詞表現。それをウェーズ語でどういうかをやります。で、この副詞表現って、なんか英語だったら、なんか結構、quickly とか slowly みたいに ly でつく表現が多いですよね。ウェーズ語では an で始まる表現がたくさんあります。例えば、こちら。スピードがこの速くっていう言葉は、angavlim、angavlim と言います。例えば、走るっていう言い方がね、さっき語彙で出てきましたよね。hretek。だから、あなたは速く走りますね。走るの速いですねって言いたかったら、ね、radichin hredek angavlim。radichin hredek angavlim。こんな風に言います。それから、上手にっていうのは、anza、anza って言います。例えば、話すっていう言葉は、シャラーって言いますね。で、英語はサイスネック。だから、英語を話すっていうのは、シャラーサイスネック。で、その後に anza をつけて、こんな、あなた上手に英語を話しますねって言うと、radichin sharad saisnek anza。radichin sharad saisnek anza。ね、こんな風に言います。それから、さっきね、ありがとうって、ディオルフってやりましたよね。その後に、大いにってことを表す副詞のアンバオルってつけると、大いにありがとう。だから、どうもありがとうございますっていうふうに、感謝の気持ちのね、少し気持ちの度合いが上がります。続けて言うと、ディオルフアンバオル。ディオルフアンバオル。ね、こんな風に言います。でね、ちょっとこの、アンガブリン、アンバールっていうのは、もともとね、こういう2語がくっついてるんですね。で、このカブリンとか、ダーとかマウルっていうのとアンがくっついて、その最初の子音がちょっとね、変わっちゃったのが、この副詞表現なんです。ね、こうやってもともとはね、アンプラス形容詞だったんですね。その後で、ね、この子音が変わっちゃってしまったのが、この副詞表現です。じゃちょっと、発音練習しましょう。じゃあ、この文を見て発音してください。はい。あなたは早く走りますね。radichin redek angavlim。こうやってなんかちょっとびっくりする感じでね、言ってくださいね。はい、じゃあ次。どうでしょう。ケルデット。
これはね、歩くですね。だからあなたは早く歩きますねっていう意味です。Radiching kerdet angavlim。はい、じゃあ次行きましょう。はい。シャラッドはこれ話すですよね。カムライクはウェールズ語です。アンダーが上手でしたよね。はい。じゃこれどうでしょうか。はい。Radiching sharad kamraik anda。あなたはウェールズ語上手に話しますね。っていう意味です。はい。ちょっと少しだけ慣れたでしょうかね。はい。はい。今度、とてもなんとかっていう表現を紹介します。例えば、アンザーヤオンですね。とっても上手にっていう意味です。で、このヤオンっていう表現なんですけども、これは、英語だったらね、例えば very good とかって、very って good の前につきますよね。ウェールズ語では、このヤオンはね、後ろにつくんですね。だから、ダーっていうのが良いですけども、ヤオンはその後ろについて、ダーヤオンって言います。私、授業の中でしょっちゅうね、ダーヤオン、ダーヤオンって言ってますけど、これがそれです。で、とても良いは、ダーヤオン。で、とても上手に、さっきやったアンザーの後につけると、ね、とても上手にってなります。アンザーヤオンですね。だから、あと、とても早くだったら、アンガブリムヤオン。アンガブリムヤオン。とっても多いにだったら、アンバウルヤオン。こんな風になるんですね。例えば、ちょっときちんとした文にして、あなたはウェーズ語をとても上手に話しますね。だったら、さっきの出てきた文にヤオンをつけて、Rydych chi'n siarad Cymraeg yn dda iawn。こうなります。はい。で、このヤオンは形容詞の前につきますけど、エイサーブっていうね、これは最高にとかなりっていうことを表す形容詞で、副詞かな。で、これはね、ちょっと特別で、形容詞の前につきます。だから、かなり良いだったら、エイサダー、エイサダーとなるんですね。このエイサダーって言い方ってさっき、シュリヒの言い方に対する答えで出てきましたよね。シュリヒ、エイサダー、ディオルフってやりましたよね。このダーの前にエイサーっていうね、副詞がついてできている表現なんですね。はい。じゃあちょっとね、もう一回練習しましょう。はい。ちょっと練習しましょうと。私邪魔なので消えますね。はい。では、こちらを読んでください。はい、読みますね。Rydych chi'n rhedeg yn gyflym。それに対して、Ydw, rydw i'n rhedeg yn gyflym iawn。これは、あなた早く走りますね。はい、私はとても早く走るんです。というようなやりとりです。では次行きましょう。これ読んでくださいね。はい、いきます。Rydych chi'n siarad Cymraeg yn dda。はい、それに対して、Ydw, rydw i'n siarad Cymraeg yn dda iawn。はい、こんぐらい自信持って、私、ウェーズ語上手に話しますよっていうふうに言えるといいですね。はい。はい、じゃあまた戻ります。プリントの2の5ですね。じゃあ、私はこれこれするのが好きであるという言い方ですが、ホッフィーっていうね、言葉があります。このホッフィーっていうのは好きですっていうことです。好きであるということなんで、例えばね、私はコーヒーがとても好きですっていうようなことを、これ使って言うとね、Rydw i'n hoffi coffi yn fawr iawn。で、こんな風に言うことできます。例えばやった表現ですね。このアンバーリオンというのは。で、ホッフィーってその後に直で動詞を置いて、これこれするの好きですっていうことを表せるんですね。ちょっと英語と違って、英語だったら to とかいりますよね。そういうのがいりません。だから例えば私はウェーズ語話すの好きですだったら、Rydw i'n hoffi siarad Cymraeg。Rydw i'n hoffi の後に siarad Cymraeg つけると、ね、こういう意味の、ね、文になります。それから、あなたは散歩するの好きですかっていうのはこう言います。Ydych chi'n hoffi mynd am dro？ はい。その後、はい、散歩するの大好きですだったら、Ydw, rydw i'n hoffi mynd am dro am fawr iawn。ね、こんな風に言います。はい。後でね、この言い方練習してみましょう。はい。じゃあ、最後数字ですね。ちょっと私邪魔なので、ちょっと消えますね。はい。第39ページの下から、39ページからですね。さっき、
数字の0から10までありましたけども、その続きです。で、11から20までは、ここに見ると分かる通り、インデグっていうのがで始まって、その後に、インとかダイとかトリって言うと、11、12ってずっと言って、20まで弾くことができます。20はね、ダイゼグって言うんですね。ちょっと私の後に続けて発音してください。いきますよ。11から。インデグイン、インデグダイ、インデグトリ、インデグペドワ、インデグピンプ、インデグホエク、インデグサイス、インデグオイス、インデグナウ、ダイゼグ。はい。ここまでできたでしょうか。で、これ20からその100までも同じようなパターンなんですね。例えば20はダイゼーグですよね。ダイゼーグの後に、またここでインダイトリってつけていくと、21、22、23ってなって、で、これいくわけなんです。じゃあちょっと発音しましょうか。はい、じゃあ20から。ダイゼーグ。ダイゼーグイン。ダイゼーグダイ。ダイゼーグトリ。次30から33までは、トリデーグ。トリデーグイン。トリデーグダイ。トリデーグトリ。41個いきます。pedwardig, pedwardig in, pedwardig die, pedwardig 3。次50です。50は pimdeg をつけます。pimdeg, pimdeg, pimdeg in, pimdeg die, pimdeg 3。60は hoedeg これをつけます。hoedeg, hoedeg in, hoedeg die, hoedeg 3。70は Seistig, Seistig in, Seistig die, Seistig 3。80はこれをつけます。Oistig, Oistig in, Oistig die, Oistig 3。次90。Naudig, Naudig in, Naudig die, Naudig 3。で、最後、100は、こういったまとまった表現になっています。can't はい。ちょっと今日気をつけたいのはね、5のことってピンプって言いますよね。だけど、50はね、ピンプデグじゃなくて、ピンデグって言うんですね。それから、60は、ホエフデグじゃなくて、ホエデグと言います。6のことは、ホエフって言うんだけど、60のことは、ホエデグ。終わりのこの CH が抜けちゃってるんですね。はい。ちょっとこちらの方を読んでおいてください。はい。では、練習問題の方に行きましょう。41ページご覧ください。この 2.1 っていうところですね。こちらをやるんですが、ちょっとその前に、いろんなこういうね、早口で喋るとか、早く喋るとか、遅く喋るとか、そういったいろんな表現が必要なので、ちょっとこれを見ていきましょう。またさっきの273ページ、ご覧ください。はい。こちらですね、ゲールバの3と4っていうところを見ます。はい、こういったね、今日いろんな様態を表す副詞の表現を紹介しましたが、他のものをですね、いろいろご紹介したいと思います。後に続けて発音してください。ゆっくりと。an Arab, an Arab。はい、スピードが速く。ungavlim, ungavlim。次が、はい、静かに。undawel, undawel。はい、大声で音を立ててとかうるさく。unsoonshid, unsoonshid。一生懸命に。ungalled, ungalled。はい、それから今度時間が遅くに。はい、unhwyr, unhwyr。
時間が早くに。anganar。anganar。はい。では、今度は、動詞の方を紹介したいと思います。こちら、ゲールバの4の1ですね。はい。起きる。コッティ。コッティ。食べる。ブイタ。ブイタ。飲む。アベッド。アベッド。話す。シャラド。シャラド。運転する。ガリ。ガリ。から、働く。グエイショ。グエイショ。から、歩く。ケルゼット。ケルゼット。から、走る。レッデック。レッデック。それから、就寝する。ミンディルグエリ。ミンディルグエリ。はい。ちょっとこれ複雑な構造していますが、ミンドっていうのが行くっていう意味で、いっていうのがどこどこへってことを表す、前置詞です。で、このルっていうのが、定冠詞、英語のザみたいな表現ですね。なってて、グエリっていうのが、寝床、つまりベッドです。だからこれは英語で言うと、go to the bed というね、意味なんですね。で、就寝するということです。はい。では今度は、ここの4の1の動詞、いろんな動詞の表現と、このゲルバの3のいろんな業態を表す表現をくっつけたものを紹介したいと思います。例えば、遅く起きるでしたら、これ、起きるがコディですよね。それで、遅くっていうのはアンホイルですよね、これ。でね、ここに書いてありますけども、このアンの部分と、この前の言葉がこうやって母音で終わってる、コディみたいな母音で終わってるとくっついちゃうんですよ。だから、コディンホっていうなんですね。はい。じゃあ、遅く起きるっていうのは、コディンホエル。コディンホエル。早く起きる。コディンガナール。コディンガナール。ゆっくり話す。シャラドアナラブ。シャラドアナラブ。この案は、ね、シャラとか D っていう、ね、子音で終わってるので、くっつかないんですね。はい、次。早口で喋る。シャラドアンガブリム。シャラドアンガブリム。ゆっくり食べる。Buitan Arab。Buitan Arab。早く食べる。早食いである。Buitan Gavlim。Buitan Gavlim。ゆっくり歩く。Kerzet Anarav。Kerzet Anarav。から、早く歩く。早歩きである。Kerzet Angavlim。Kerzet Angavlim。から、ゆっくり運転する。Garin Arav。Garin Arav。早く運転する。運転が早い。Garin Gavlim。Garin Gavlim。から、一生懸命働く。Gweithion Galed。Gweithion Galed。はい。他にも、今ここに載ってるものを今読んだんですけれども、他にもでもいろんな組み合わせが可能ですね。例えば、静かに食べるだったら、Buitan Dawel。Buitan Dawel。から、音を立てて食べるだったら、Buitan Sunshit。Buitan Sunshit。ね、こんなようないろんな表現をね、組み合わせると、できます。さて、じゃあ本題ですが、次の日本語を見て、あなたはこれこれしますねっていう文を作ります。それに対して、はい、私はとてもこうするんですっていうね、答えをする。これ最後にやんをつけるんですね。だから、例えば、早口喋るだったら、シャラッアンガブリムですよね。だから最初まず、ラディヒンシャラッガブリムというふうに言います。するとそれに対して答える人が、アドゥ、
Raduin syarat ang gavlim yaon。こんな風に答えます。それでね、読むときに、こっちの方は、ここのところを、強調して読みます。ここが一番なんか情報として一番大事なところなので。それに対して、ここからここまではもう前の人が言ってるので、大事なところはね、ここなんですね。このヤオンってところを強調して、ね、こんな感じです。Radihin syarat gavlim。Adu。Raduin syarat gavlim yaon。こんな風にちょっとイントネーションね、気をつけてやってみてください。じゃあ行きましょう。はい。じゃあ、1番。早起きである。Radihin koding kanar。Adu。Raduin koding kanar yaon。ね、こんな風に答えます。はい。じゃあちょっと私番号だけ言いますので、それ見て、この2つの文を自分で読んでみてくださいね。その後私発音します。いきましょう。2番、遅く起きる。はい。最初こうですね。Radihin koding huir。Adu。Raduin koding huir yaon。こんな風に答えます。じゃあ次。3番、早食いである。はい。Radihin buitan gavlim。Adu。Raduin buitan gavlim yaon。はい、じゃあ4番。ゆっくり食べる。Radihin buitan arav。Adu。Raduin buitan arav yaon。次。ゆっくり歩く。はい。Radihin cerdded yn araf。Adu。Raduin cerdded yn araf yaon。次。6番。早歩きである。Radihin cerdded yn gyflym。Adu。Raduin cerdded yn gyflym yaon。次。運転が早い。はい。Radihin garing gyflym。Adu。Raduin garing gyflym yaon。では次。一生懸命働く。Radihin gweithio'n galed。Adu。Raduin gweithio'n galed yaon。はい。じゃあ、これが2の1の練習問題でした。はい。次は、練習問題の2の2です。ここで、もう各問題に、括弧の中に食べ物とか飲み物が書かれています。で、これがあなたの好きな食べ物、飲み物っていうことで考えてください。で、相手の人があなたに、Adihin hoffi buita brechtan。例えばあなたは、これブレフタンってここにこっちに書いてありますよね。サンドイッチって。あなたサンドイッチ食べるの好きですかって聞いてきます。で、同じですよね。あなたはサンドイッチ好きなんです。ブレフタン。だから、こういう質問にされたら、Adu。Raduin hoffi buita brechtan an vaur yaon。ね、こんな風に、答えるときは、私はサンドイッチ食べるのが大好きです。ね、とても大好きです。っていうふうに、答えてください。でもし、例えば、括弧の中にテーって書いてありますよね。あなたお茶が好きなんだけど、質問文が、Adihin hoffi avet coffee って聞かれたら、これ違いますよね。だから、Nakadu っていうふうに、いいえで答えて、その後に正しい、飲み物、また食べ物を答える。だから、Raduin hoffi avet te。ね。こんな風に、答えてください。ここに書いてあるけど、Nakadu 時って言った時のこの部分の中で、この訂正した部分ですね。ここが情報としてとても大事なので、ここのところを強調して、ね、Nakadu。Raduin hoffi avet te。ね、こんな風にね、発音してください。はい。では行ってみましょう。いきます。じゃあ1番ですね。私質問しますので、皆さんは、答えの文を言ってください。いきます。
はい、1番。フリッサイが好きなんですね。フリッサイというのはここに書いてあります。はい。Ydych chi'n hoffi bwyta ffrwythau? はい、答えは Ydw, rydw i'n hoffi bwyta ffrwythau yn fawr iawn. はい、こんな感じです。はい、じゃあ2番いきます。コーヒーが好きですね。はい、じゃあ質問は Ydych chi'n hoffi yfed te? Nag ydw. Rydw i'n hoffi yfed te. はい、じゃあ3番目。あなたはレースが好きです。Ydych chi'n hoffi bwyta bara? 答えは Nag ydw. Rydw i'n hoffi bwyta reis. はい、じゃあ次です。4番ですね。あなたはカウス、チーズが好きです。Ydych chi'n hoffi bwyta brechdan? Nag ydw. Rydw i'n hoffi bwyta caws. はい、じゃあ次、5番ですね。シーゾーレンが好きです。Ydych chi'n hoffi yfed sydd oren? Ydw. Rydw i'n hoffi yfed sydd oren yn fawr iawn. はい、では次行きましょう。6番ですね。パスコット、お魚が好きです。Ydych chi'n hoffi bwyta pascot? Ydw. Rydw i'n hoffi bwyta pascot yn fawr iawn. はい、じゃあ次行きます。llasiau、野菜が好きです。Ydych chi'n hoffi bwyta llasiau? Ydw. Rydw i'n bwyta llasiau yn fawr iawn. 次。カウル、ね。これはスープですね。スープが好きです。Ydych chi'n hoffi bwyta caws? Nag ydw. Rydw i'n hoffi bwyta cawl. ちょっと似てますね。はい、じゃあ次。llaeth。これが好きです。Ydych chi'n hoffi yfed llaeth? Ydw. Rydw i'n hoffi yfed llaeth yn fawr iawn. 最後。cig moch。これが好きです。Ydych chi'n hoffi bwyta cig eidion? cig eidion はこっちですね。cig moch とちょっと違いますね。だから答えは Nag ydw. Rydw i'n hoffi bwyta cig eidion. はい、これで2課の勉強を終わりにします。ご清聴ありがとうございました。